こんにちは、ゴールデンカムイの会、会長です。ゴールデンカムイには映画や漫画、絵画などのパロディネタが豊富に存在していることはご存知でしょうか？注意深く見たり、元ネタを知らないと気づかないようなネタが多く、連載中はたびたび話題になっていました。今回はそんなパロディたちと元ネタをまとめて紹介します。動画が面白かったら高評価を、好きなパロディネタがある方はコメント欄で教えてください。江戸外君とサイコ71話から80話に登場する剥製屋の江戸外矢作は、設定が映画サイコと酷似しています。実際、江戸外という名前もサイコの原案となった実在の犯罪者、江戸ゲインが元になっていると考えられます。江戸ゲインも剥製職人であり、母親に束縛された人生を送っているという共通点がありました。江戸外といえば、死んだ母親を剥製にしているシーンが衝撃的ですが、サイコでも同様に死んだ母親を剥製化しています。この母親の後ろ姿は、サイコを彷彿とさせるシーンです。また、江戸外の剥製マスク姿は、悪魔の生贄。ファッションショーは、羊たちの沈黙をパロディしているそうです。江戸外という、狂気的なキャラクターのモデルが、実在の人物だったというのは、なんとも恐ろしい話ですね。鶴見中尉とターミネーター。19話、かけるでは、ターミネーターのパロディが描かれています。馬そりで逃げる杉本を、鶴見中尉が追うシーンで、落馬した鶴見中尉が起き上がって走り出す姿が、映画、ターミネーター2の T1000 の走り方そのものになっています。また、132話の、蹂躙では、網走監獄を襲い、鶴見中尉の片手装填が、ターミネーター2で、サラコナーが T1000 を銃撃するシーンのパロディとなっています。その他にも、土方歳三が銃を回して装填するスピンコックもターミネーターのシーンを彷彿とさせることから、作者の野田先生はターミネーターがお好きなのかもしれませんね。姉畑先生とコマンド。111話の忘れがたみでは、姉畑がずっと憧れだったヒグマと性行為するために、メスのヒグマのクソを全身に塗りたくる姉畑先生が描かれていますが、これはアーノルド・シュワルツェネッガーが主演の映画、コマンドで大佐が、名産用塗料を顔に塗る有名なシーンのパロディとなっています。まさかシュワちゃんのシーンが、姉畑先生のパロディネタにされるなんて、と、知っている人にとっては大爆笑は避けられないシーンとなりました。鶴見中尉とレオン。再び、鶴見中尉のパロディネタのご紹介です。105話、夏の虫で、のれんをかき分けて現れる、鶴見中尉のシーンがありますが、これは映画、レオンで、麻薬取締局の刑事である、ノーマンのパロディと考えられます。わざわざ手のひらを見せて、のれんをかき分ける姿は、ノーマンにそっくりですね。ノーマンは、刑事でありながら、ショットガンを撃ちまくる、狂気じみた人物で、このキャラ像も、鶴見中尉に似ているところがあります。ホイトチチとフレディ・マーキュリー。200話、月サムアンパンの人では、ホイとオトノシンが誘拐された後、犯人の注意を引くために、父のヘイジが絶叫するシーンがあります。この姿は、イギリスの有名ロックバンド、クイーンのボーカル、フレディ・マーキュリーのパロディとなっています。フレディ・マーキュリーに焦点を当て、大ヒットとなった映画、ボヘミアン・ラプソディが公開されて、数ヶ月後に描かれた話なので、気づいた人も多かったでしょう。もしかすると野田先生も、ボヘミアン・ラプソディを見て、このシーンを描いたのかもしれませんね。白石と一歩。233話の雨売りでは、脱獄囚の一人である、海賊ボウタロウを探している際に、海水溝の中から男の子に声をかける白石のシーンがあるのですが、そのシーンがドラマ版イットのパロディとなっています。このシーンは、元ネタのドラマそっくりの流れになっており、白石の表情や影までが、そっくりに再現されています。このシュールなシーンは、元ネタを知らなくても笑ってしまいそうですが、元ネタと比較してみると、面白さが増しますね。白石とショーシャンクの空に。85話の恋路エクトセで、憧れのシスターに会いに行くために、便所からの脱獄に成功した白石の開放的なシーンは、映画、ショーシャンクの空に、のパロディとなっています。元ネタの映画でも、クソの川と呼ばれる下水管を通って脱出するシーンであることから、クソまみれであるという状況までもがそっくりです。このパロディを描くために、便所からの脱獄設定にしたのでは？と思ってしまうくらいで、爆笑パロディシーンの一つでもありますね。杉本とドラえもん。ゴールデンカムイはなんと、国民的漫画、ドラえもんまでもパロディネタにしています。228話シマエナガでは、
杉本が雪山で遭難してしまい、霧の中でアシレパが助けに来てくれるのを待つのですが、杉本のシーンは漫画ドラえもん無人島へ家出のパロディになっています。しゃがみ込む杉本の姿だけでなく、小回りやセリフも元ネタそっくりに描かれています。ドラえもんの原作を読んだことがある人はアニメに比べて少ないと思うので、気がついた人は少なかったのではないでしょうか。尾形とダンスウィズウルブズ200話にはフレディ・マーキュリー以外にもパロディネタがあります。尾形が手放し乗馬で逃亡するシーンは映画ダンスウィズウルブズで、主人公のダンバーが集中砲火される中、敵陣に馬で突っ込む姿のパロディと考えられます。ダンスウィズウルブズは主人公が野生の狼や愛馬と共に暮らしながら、アメリカの先住民である数族と交流を深める物語です。ゴールデンカムイはこの映画の内容にも影響を受けて作られているのかもしれませんね。最後の晩餐。ゴールデンカムイで最も有名なパロディと言っても過言ではないのが、元ネタがレオナルド・ダ・ヴィンチの作品最後の晩餐ではないでしょうか。81話の隠滅で晩御飯を食べるシーンが最後の晩餐そっくりに描かれています。元ネタの最後の晩餐はキリストが処刑される前に食べた最後の食事の光景であり、この絵画にはキリストが12使徒の中の一人が私を裏切ると予言している情景も描かれています。その裏切りの人物とは正面左手に座っているユダ。ゴールデンカムイではその位置に描かれている人物はヒロラン家となっています。ヒロラン家は作中で杉本を裏切っていることから、単なるパロディではなく伏線としても大きな意味を果たしていることがわかります。当時ヒロラン家の裏切りは明らかにされていなかったので、密かな話題となっていました。またヒロラン家以外にもキリストの位置にアシリパ、キリストから一番信頼されていたペテロの位置に杉本が描かれているなど、メッセージが込められているパロディと言えそうです。一見ただのパロディでも深く考えると大きな意味を持っていて、考察のしがいがある点はゴールデンカムイらしいと言えそうですね。まとめ。いかがだったでしょうか。一目見ただけで元ネタが分かってくすっと笑えるようなものから、見つけた人がすごすぎると感じるものまでいろいろありましたが、何よりいろいろな作品に触れてパロディにしていく野田先生の見聞の広さと描写力があってこそできる芸当だと思いました。ゴールデンカムイではまだまだ紹介しきれないほど多くのパロディがありますので、皆さんのお気に入りのパロディがありましたらぜひコメント欄で教えてください。ゴールデンカムイの回ではまだまだゴールデンカムイの魅力をお伝えしていく動画を作成していきますので、ゴールデンカムイの回に入会したい方はチャンネル登録の方をよろしくお願いします。また次回の動画でお会いしましょう。